ウィース、こんにちは。ある東大生実況者、シュンです。今回はですね、トマホーガーとヘルクラッシャーのですね、才能開花が来たので、まあそちらの考察でやっていこうかなというふうに思っております。で、あとはですね、今、しゃっくりが、まあ止まらないというですね、現状なので、まあ低々、まあ言ってしまうかもしれませんが、まあご了承ください。しょうがありません。というところで、早速やっていきましょう。まずはですね、トマホーガーからやっていこうと思うんですが、右下はですね、まあ、開花前のステータスですね。まあ、計算しようと思ったけど、ちょっとね、しゃっくりがすごくて、計算できませんでした。というところで、まずはですね、覚える技がボル系のスラッシュということで、範囲内の敵すべてに威力 280% のギラ属性物理ダメージを与えるというところで、まあ、スタークの自己スラッシュと、似たような感じですかね。似たような、というか、まあ、全く一緒と。で、いきなりギラフォースと、戦闘開始時、ギラフォース状態になる効果3ターンと。で、バギドルマ激減のはずなんで、バギドルマ激減プラスギラーが軽減になるというところで、まあ、サンディとか、グレーナル、バルボロスとは違うというところが、ちょっと強みかなと。激減、軽減を持つっていうのは、まあ、普通に偉いのかなというふうには思いますね。で、加えてドラゴンスケールで敵から攻撃を受けたとき、自分の HP を、確か 8% かな ?8% を回復するというところで、まあ、HP1300 とかそんぐらいいくと思うんで、ダメージ食らったら、まあ、100ぐらい回復するというところですね。はい。で、あとは HP プラス50が2つあるといった感じですと。で、まあ、ギアフォースに関してはやっぱ、まあ、特技で与えるダメージを 20% 上昇させ、20% 軽減させると。で、ドラゴンスケールが、敵から攻撃を受けた時に HP を回復するという状態ですけれども、ですね、バギードルマがですね、てか、こいつはギラ弱点か。まあ、ギラ弱点のモンスターってこう並べてみたんですけど、まあ、才能開花だと正直そこまで使われないかなってのがあって、まあ、強いて言うなら、まあ、グレーゼルとか、まあ、竜王ぐらいかっていうところで、で、まあ、なんてこいつ、フォレストドラゴンとかすごい硬いですし、まあ、開花目的だとほぼほぼないというか、まあ、ドラゴンの方が、まあ、上手かなっていうのは正直なところですね。はい。で、一方で、まあ、現状あるクエストとしては、やっぱりラプソーンっていうのが、まあ、結構気になるのかなと。まあ、ボル系のブレス打つっていうのはやってたんですけど、まあ、600ダメージぐらいしか食らわなくて、まあ、正直ちょっと火力としては微妙だなと思っていたんですが、まあ、ボル系のスラッシュあれば、まあ、攻撃力もそこそこ高いので、まあ、1000ダメ、1500、そのぐらいいくのかなっていうふうに思いますので、そう考えたら、まあ、ラプソーンのベリーハードをクリアしてない人は、まあ優先的にやっていきたい感じはしますね。はい。体制もまあバギードルマということで優れていると。で、あとはやっぱりスタークとか、ダークドレアムとかそこあたりがですね、まあ除雪とかに追加されたら、結構使えそうな感じはするかな。まあゾンビ系とかに対してもすごい強いっていうのを覚えておくと、まあ悪くはない気がしますね。はい。まあ一方で、やっぱ素早さってのは遅いんで、闘技場とかだと正直ですね。まあ、メタれそうなんですけど、ちょっと微妙かなっていうふうに思いますね。特上で使いたいなら、打点シエルギオとかの方がいいし、ダースの方が素早さが多分100、どんぐらい違うっけ100ぐらい違うか。100ぐらい違うので、まあ、それ考えたらダースドラゴンの方が、使いやすいかなっていうふうに思っちゃいますね。はい。で、加えてヘルクラッシャーですね、見ていくとですね、毒斬り。範囲内に T 型、範囲内の敵すべてに息大ダメージを与える。高確率でもう毒にするというところですね。はい。まあ、毒斬りってプロレスラーかよというところで、続いて毒の嵐。敵の攻撃を受けている、受けて自分が倒された時反撃できる位置にいる場合、毒の嵐が発動する。戦闘中1回のみ発動すると。で、移動6プラス1の素早さ80、40。かける2というところで、まあ、素早さが380から、80アップで、ま、だいたい100ぐらい上がるかな、480ぐらいになるので、まあ、最速で毒斬り打ってるという点では、まあ、闘技場で使えなくもないような気もするけど、っていうぐらいかな。ただ、猛毒にしたところでっていうのがあるかな、正直。はい。で、毒の嵐っていうのが、まあ、ガナサダイと全く一緒で、まあ、石型大です。ですね。の範囲内を猛毒に、まあ、確実にするっていう状態ですけれども、ただですね、これ書いてあるんですが、範囲内の対象キャラクターの毒耐性によって不要確率は異なりますということで、要するに毒確率が半減だと 50% になるし、激減とかだと25だし、無効だと食らわないというところで、うん、まあ、リーダーにしたところで耐性が下がらない特性多いですから、うん、まあ、毒の嵐に関しては正直、なんか何のためにあるのかわからないっていう。まあ、猛毒にしてもそこから5ターン耐久する必要性があるので、まあ、強いて言うなら、リアルタイムバトルとかだと、ちょっとなんか戦略性ありそうかなっていうふうには思うんですけど、
それ以外だとわかんないっすね。まあ、素早さも早くは抑えんで、勝手に突っ込んで、なんか勝手に死んで、でもお得にして、みたいな。敵が回復入れてなければ、セラフィー入れてなければ、なんか、ね、5ターン耐えたら ほぼほぼ HP1 ぐらいの状態になって、みたいな。で、アークユーナズンとかで倒せるみたいな、まあ、耐久パーで勝手に突っ込ませる的な動きってのは、ちょっと面白そうだな、というふうには思いますね。はい。ということで、まあ、対策しないと、倒されてしまうみたいな。そういう使い方は一応、できますけど、まあそれ以外だと正直、まあイドルプラス1がまあプラス程度で、あとはやっぱり、まあヘルクラッシュは使ったことある人だったらわかると思うんですけど、守備力が柔らかいんですよね、意外と。331しかなくて、守備力。まあ呪文タイプレベルしかなくて、まあなんで、硬くなって欲しかったなーってのは正直ありますかね。はい。というところでですね、S ランクのですね、まあ、開花すべき優先順位だと正直、今回、がっかりだなってのがあって、まあ、まず、トマホーガーに関しては一応ラプソーンでは使えるだろうなっていう見通しってのがあったんで、まあ、多少上なんですけど、まあ、ダースドラゴンの方が、まあ、ね、素早さが100ぐらい違うし、で、射程がですね、こいつ結局、スタークと一緒で、4マスしかないんですよ、縦に対して。だから、まあ、届かないとか攻撃できないっていう可能性が大と。で一方で、まあ、ボルケーノブレスの場合だと、これ射程4ありまして、移動力3ありますから、縦に7マスというところで、まあ、闘技場からで、特に高難易度でも一方的に殴ることが、まあ、できる場合もあるし、まあ、闘技場でも、まあ、最速で動けるっていう点では、ちょっとないかなっていうのは正直なところですかね。はい。うん。で、ですね、ヘルクラッシャーに関しては正直、なんかあんま変わんねえんじゃねってのがあって、まあちょっとまだ使ってみないとわかんないんですけど、まあ移動力プラス1とステータス上がることによって毒がどんだけっていうことですけど、まあ難しいクエストになっていけばいいほど結局毒は対策されていますので、まあ所詮その開花の扉のお供のザコキャラを倒す程度で、それだったらなんか耐性、要するになんかヘルクラッシャーとか使って耐性動向するよりも別にバブルスライムとかで回復し、まあ耐性一生という点ではやっぱ指導、で、いいよなと、眠りがつくかつかないかって全然違うと思うんで、その猛毒とセットで何かその状態異常がつくっていうのを、やっぱやんなきゃいけなかったのかなって、ヘルクラッシャーに関しては思いますね。そのなんか賢さ下げるとか、素早さ下げるとか、守備力下げるとか、とセットでなんか毒とかだったら、結構その指導との差別化っていうのところになったと思うんですけど、まあ、そこの差別化がないと毒切りが、まあ、そこそこ軽く出るってなっても、死の吐息の方が上位互換っていう風になるのかなと思うんで、まあ、今んところ D ランクですけど、もしかしたら、まあ過去最低のなんか才能開花かなーって言った感じですかね。はい。ということでまあ総評をしますとですね、まあ雑にこうガーって書いてるけど、まあトマホーガーに関しては、まあラプソン戦でベリーハード、テクリアできてない方。で、あるいはまあ EX とかでも多分使えると思うんで、まあ EX、とかがまあクリアしたい人とかに向けて、やっていくのがいいのかなっていうふうには思いますね。あとは、まあ、将来性もね、なくはない気はしますね。ダークドレアムとかエスタークとかがなんかエクストラとか、高難易度とかで、まあ、実装されたら使えそうな未来は見えるということで、まあ、現状は正直ラプソンぐらいしかないんですけど、まあ、将来性はあるかなっていうふうには思いますね。闘技場は、まあ、ゴミで、まあ、現状だとやっぱダースドラゴンのほぼ介護官的なポジションかなと、まあ、バギーに対しては、耐性が、バギーは激減じゃないはずなんで、ダースドラゴン。そういう意味で、まあ、ちょっと、トマホーガーの方が、ありますけど、まあ、それ以外の使い方だと、まあ、ダースの方がいいよねってのが正直なところですかね。まあ、ドラゴンスケール持っててっていうことなんで。で、続いてヘルクラッシュはやっぱシビロ、まあ、移動力プラス1は偉いですけど、まあ、指導の介護官ですよ。まあ、一番よくわからない開花感。どこでどう使ってほしいんだろうっていうのが、まあ、全く見えてこないですね。はい。まあ、向こうを無視して、なんかもう、猛毒にするとかだったら、めちゃくちゃ強かったですけど、まあ、所詮ね、ボス相手に耐久させないよという強い意志があるので、まあ、我々ではどうしようも、なんか、まあ、使うことができないというか、別に、その、使えるんだけれども、それって指導でできるよねっていう風になっちゃうっていうのが、やっぱ、悲しいところかなっていう風には思いますね。はい。うん、であと耐久面がそこまでならないとやっぱりすぐ落ちちゃうんでそこも結構気になったりはするところかなというふうには思いますね。はい。ということで、まあ、エスタークとガナサダイではなくてトマホーガーとこいつなんだっけヘルクラッシャーについてまあそれぞれ語ってみました。まあ皆さんその才能開花についてどう思うかまあぜひ、コメントよろしくお願いいたします。まあ僕的にはまあやっぱギュメイかまあ、うん、まあやっぱギュメイかなギュメイが一番かな最近来た中では。で次に、まあ、ついでキラマーあたり。で、あとは、まあ、ダース、クイーンあたりを、まあ、するのも、すごいおすすめですかね。で、逆に、まあ、トマホーガーと、ヘルクラーに関しては、ちょっと我慢した方がいいのかな、っていった感じですね。まあ、ただ、トマホーもトマホーで、
まあ特に突の進み方とかもあるだろうし、まあ誰でも時間かければ4突できるっていう点で、ダースの介護感っていうのはまあその課金状況とかによっては全然、トマホの方が強いっていう状態にもなり得るのかなという、ふうには思いますね。はい。ということで、今回の動画はここで終わります。で、今後もまあ、しゃっくりがね、出ながらでも、ドラケータクトの攻略動画出していきますので、まあ役に立ったなとか、なるほどなと思った方は高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。ご視聴ありがとうございました。